はい、皆さん、こんにちは。ミスターミラーレスです。今日は9月14日、火曜日です。昼前11時半です。広島はね、今、まあまあ雨降ってます。まあまあ雨降って、傘がもう当然いります。まあ、傘ささんと歩けんです、道路は。雨降っとるんで。しつこいですね。すいません。で、まあ、チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。で、あと、今回サムネイルクリックしてご視聴していただいている方、ありがとうございます。でね、今日の題名は、写真編で、スプラッシュのステージで、高田萌子さんを 75mm F1.8 レンズで反射写真撮影。それでですね、ね、これは、またちょっと説明ですが、今回、前回も言ったんですけど、もともと目的があって、一応、私、高田萌子さんのファンなんです。で、2番目のファンが、中島朝香さんのファンなんです。まあ、恥ずかしいことに、一番目のファンが、高田萌子さんなんですが、彼女一人にしとけばいいんですが、中島朝香さんのファンでもあります。で、あの、何が言いたいかのはね、二頭を思うのは一頭を得ずじゃないけど、あの、欲張って、両方写真撮らなきゃいけないのでね、一生懸命写真撮ったんですけども、あの、本当に二頭を思うのは一頭を得ずじゃないけど、たまたま撮影のタイミング上、中島朝香さんの方が、近かったというか、撮りやすかったというか、第一のファンは中田桃子さんですよ。で、第二が中島朝香さんなんだけど、撮影の都合上、ちょっと、中島朝香さんの方が撮りやすかったんで、ちょっとこっちに浮気して、ちょっと撮り寄ったんですけど、だったらもうね、結局20分のステージって20分しかないんで、高田萌子さんを撮るチャンスがね、ほとんどなかったんですよね。で、何が言いたいかいうのは、それもあるし、あと、私、現場行って最初何も気づかず座っとったんだけど、何気なく看板見たりいろいろしとったら、長尾亮さんのラストステージで書いとったんで、と思って、で、ちょっと撮らにゃいけんわ、思って思いよったんだけど、もともと撮る予定は、こちらのお二方を撮る予定で撮ったわけだから、そこでまた、長尾さんも撮らにゃいけんと思ったらね、ワンステージ20分なんですよ。20分の段階で、カメラをね、3人に向けてこうやりよったらも結局ほんとね、2頭も1頭じゃないけど、もうごっちゃごちゃになってね、何がなんか、あのカメラ撮られてる人はわかる思うんだけど、ピントを合わす、オートフォーカスでピントを合わすのもそうなんだけど、あのね、それぞれ3人おる位置によってね、全部下のマニュアル撮影しとるんで、絞りとか、シャッタースピードとか、感度合わせていかなきゃいけんけ。で、そうなるとね、本当何が言いたいかな、一人だけに集中しとったら、もうずっと終えるからいいんだけど、その20分の段階で3人にこういろいろ変えていきよったらね、もうその都度もう設定変えていったりね、距離の問題もあるし、
もうごっちゃごちゃになってね、もう何がなんか、わからんようになって映画撮れなかったんだけど、で、まあ、題名がね、高田萌子さんになっとるんですけど、本当ね、一番前こっち、高田萌子さん撮る予定だったんだけど、位置的な感じでね、中島朝香さんが一番よく撮りました。で、あの、高田萌子さんの場合は、ちょっとね、場所がね、遠いかったよね。75ミリ F1.8 でね、6、7メーター、5メーターか7メーター、ちょっと向こうなんで、あの、で、この日ね、曇りだったんですよ。あの、汗かく暑い感じではあったんだけど、天候的に言うと曇りなんです。曇りなんで、太陽で撮った方が僕はまあ得意なんだけど、あの、曇りだけね、ちょっと、私のマイクロフォーサスだったらちょっと、オリンパスマイクロフォーサーズは曇りはちょっと感度がね、どうしてもフルサイズじゃないんで、苦手なんですよ。で、まあ要はそういう言い訳になるけど、距離がね、あると曇りであまりよく撮れませんでした。だからちょっと今回少ないです。で、ジーパンのスタイルじゃなくて、ミニスカートのスタイルの時は、ステージの上だったんで、でね、これが夕方の6時以降、18時以降の撮影だったんで、もう暗くてね、スポットライトみたいなのが当たっとっても暗くてね、もう距離もあってね、ちょっと、マイクロフォーサーズなんで、ちょっとあんまり映画撮れんかったですね。で、真剣に、もう、彼女一人をもう、ずーっと、ワンステージ、ツーステージ、全部彼女一人を集中して撮影しとけばよかったんです。そうしとけば、多分、バッチシなんか撮れてたんですけど、いろいろ。だからね、ちょっと、いろいろ、三人の、こう、ごちゃごちゃになったんで、ちょっと、今回は、ちゃんと撮れてないです。で、次回ね、機会があれば、ちょっと私もね、毎回行けないんだけど、毎回行けないんで、たまにしかちょっと時間が、都合がつかないんで、今度行った時は、高田萌子さんを集中して撮ろうかな思うんだけど、ちょっと、前回の中島朝香さんが一番よく撮れましたね。で、長尾さんも一応は、ラストステージだけ撮らなきゃ思って、もう焦ってやろうってね、もうごっちゃごっちゃになってね、一応何枚か撮っておりますんで、長尾さんもね、リオさんだけ集中して、もう全部20分20分の2ステージ全部集中しとったらちゃんと全部撮れとったんだけど、もともとの目的はこちらじゃったんで、ちょっとね、あまりたくさん撮れてないんだけど、ちょっとだけ何枚か撮れとるんで、それはまたそれで、あと、この題名じゃないけど他の部でまた出しますんで、ちょっと、今回はこちらで、高田萌子さんので出します。で、何べんも言うけど、これ、距離もあったし、曇り、で、あと、6時からのは、もう、真っ暗で、暗証なんで、で、これ全部、そんな感じですんで、で、この曇りの分もね、ちょっと動いたり、踊っとる分なんで、あのあまり絵が撮れてないかもしれない。ちょっと見てみてください。で一応 JPEG ファイルでJPEG 撮って出しで出してますんで。で、18以降のステージの上のやつは、数枚しか撮れてないです。あれはちょっとルミナーで明るくするかもしれんので、ちょっと、またそれで書いておきます。で、今日はご視聴ありがとうございます。また次は長尾さん出しますんで。じゃあ、で、その後今度は、高田桃子さんだけを取り行ってきますんで、またよろしくお願いします。今日は、ご視聴ありがとうございます。今から出します。
す。